いつも動画の主役を務めさせていただいてるんですが、今回の主役は泥棒のアテネさんです。いや、泥棒になった覚えはないんだけど、今日はどんなものを盗むんすか？だから盗んだことねえんだよ。これは泥棒をシミュレーションできるゲームで、誰でも簡単に泥棒を体験できちゃうのだ。まあ確かに、ゲームでその気持ちを満たせるなら、あいや別にそんな気持ちは一切ないけどね。そういうことなんで、今日はアテネさんに泥棒になってもらう。オッケー？まあゲームだし、やってみようかな。これからアテネによる泥棒生活の始まりだ。よし、これからはアテネが盗んできたものを売って生計を立てられるぞ。お前らも泥棒レベルでクソなんだよな。多分これはチュートリアルなのかな。まずは忍び歩きの練習だ。お、住人の方が外を眺めてるみたいですね。大丈夫？こんなのかがんでても普通にバレちゃわない？なんでバレねえんだよ。そりゃアテネが完全に闇に紛れてるからですよ。さすがアテネ、早速泥棒の才能が開花してるやで。えへへ、そんなことないよ。じゃあそんなことないのかもね。は？それで、次のミッションは照明を避けろか。どれだけうまく闇に紛れていても光は闇の天敵。さあ、光を避けるのです。って言ってもどうやって避ければ、あれ？いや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 、何に捕まったの？最初から住人はアテネの存在に気づいていた。つまり、君は泳がされてたってことだ。そんなのわかるわけないだろ、ふざけんなよ。でも、どうやって光を避けて移動し、あいや違うの、本当に違うの。不法侵入しておいて違うとは何ですか。警察に通報されちまったみたいだね。どうしようどうしよう。これ見つかったらゲームオーバーだよね。とりあえず窓割って侵入してたらいいんじゃね。まさかまだ家の中にいるとは思わないだろう。なるほど、警察の裏を読むってことね。それで、ここで一体何を盗んだらいいの？何か金目になるものはありませんか？侵入したからには盗んで帰るのが礼儀やで。盗めるものって言っても、特に持ち帰れそうなものがないんだけど。あ、ティーポット？ふむ、まずは軽くティーポットからね。あと持ち帰れるようにも一応限りがあるよ。ティーポットなんて大してお金にならないと思うけど、いや盗めるものの価値低くない？まあまあ、最初のうちはコツコツと安いものから稼いでいくんですよ。高めのものが置いてる家はそれだけセキュリティも万全ですからね。そっか、最初だから安いものしか盗めないのか。これ以上探索しても何もなさそうだな。おっと、お金金金。でもしっかりと細かい場所も調べておいた方が良さそうね。それじゃ、盗めるものもゆっくり詰めたし帰るわよ。それと、外を歩いてる人に見つかっても通報されることがあるよ。あーもう見つかってもいいよ、急いで車に移動しよう。それにあの人だってまだ確信を持ってるわけじゃないからね。でも目が合った瞬間に走り出すのは怪しすぎないか？確かに、やましいことがある人間の行動ですな。別にちょっと急ぎのようだったのかもしれないじゃん。さあ、拠点に戻ればいいのね。あと、事故ったり人を引いたりするのはやめてね。それは、私を通報した人間も？通報した人間を腹いせに引こうとしないでね。恐ろしい女やで。うんうん、最初のミッションは無事に成功ね。はぁ？アテネさん、ステルスボーナスが低すぎます。まだ初日だし、これから上達していくのよ。さすがに警察を呼ばれたのがまずかったか。うむ、極力警察を呼ばれないようにするってのが前提だね。とりあえず今日は寝ましょうか。初日からなかなかにハードな泥棒だったな。いや、こんなくたびれたソファーで寝ろっていうのか。いかにも泥棒の味とって感じでよくないですか。家というよりかは秘密基地に近いやで。それで、睡眠時間も自分で設定できるんだ。やっぱり8時間睡眠はしておきたいよね。アベルさんはできることなら極力睡眠時間は削りたい。なんで？だって睡眠ってなんだか時間を無駄にしてるように思うんですよ。その時間で別のことができたんじゃないかって。確かにそれはわかるけど、睡眠は大事だからな。あ、もしかして今アベルさんの心配した？してないよ。そう。なるほど、ここのサイトで盗みに行く家の情報を変えるのね。行き詰まった時に使うことになりそう。完璧に泥棒をしたいのなら、ここを利用しない手はないですな。それで、この質屋で盗んだものを売ったらいいんだね。いずれは盗んできたものを売ったお金で家を建て、ゆくゆくは会社を設立するというビジョンが見えてるのです。泥棒にしては夢が大きすぎないか？お、次の泥棒のミッションが入ったわね。テレビを盗むんだけど、質屋では売るなとの命令です。絶対に質屋には売らねえからな。いや、質屋でする会話ではないよね。絶対ちょっと気分悪くしたよ、あの人。質屋の店員の前で質屋で売らないとか非常識すぎるやで。違うのよ、め、押してダメなら引いてみろ。あの会話で次から私たちのことを強く意識するに違いないわ。そんな駆け引きが行われていたのか。これは恋愛シミュレーターじゃないからね。よし、今度のミッションも軽く終わらせちゃうよ。まだまだ序盤のミッションですし、家に入る経験を積んでいく段階ですね。いやでも、こんな真っ昼間から泥棒してて大丈夫なのか？アテネさん、逆ですよ逆。逆？明るい時間帯は泥棒に入られることはないという先入観。その油断しきったところに入り込むのですよ。いやでも、リスクが高いことには変わりないけど、大丈夫か？この家には誰もいないよね。ふむ、この時間帯は家を留守にしているみたいだね。
それにしても、見るからに金目のものが一切なさそうな家だな。本当に人が住んでるんだよね。確かに古びたものしかないし、倉庫として使われてそうだね。そして、こちらの部屋にお目当ての品がありますねー。あれ、リュックに入れられない？ああ、大きなアイテムなどは車のトランクに直接持っていく必要があるよ。なるほど、大きいものは最後にした方がいいのか。えへへ、お金だー。結局女は金なのよ。札束がポッケから見え隠れしてる男にしか興味がないのよ。服にあるあらゆるポケットから札束を見え隠れさせるやで。そんな男には絶対近づきたくねえよ。よし、テレビも持ったし車に戻ろう。住人がいたわけでもないし、何事もなく盗めましたね。そう、旗から見たら私たちはただの引っ越し業者のおっさんよ。そうかな？別に怪しまれないかな？あ、そうか、正面からは出れないのか。内側からも鍵を開けることができない？これには何か深い理由がありそうだ。もしかしたら内側から開けることでセキュリティが作動してた可能性も。いや絶対そんな深く考える必要ないからね。よし、これで帰る準備は完了ね。一つ思ったことがあるんだけどさ。なに？盗みを働いた家の中に手紙を置いていく。その手紙に、家のものでなくなったものはわかるかな？とちょっとゲーム方式にしてみたら罪悪感が薄れるんじゃないだろうか。おいおい天才から出る発想すぎるだろう。まず盗みをしてるくせに罪悪感を薄めようとしてることがクズだな。うふう。そしてそんな手紙を置いていかれた方が恐怖が増すんだよ。そっか、この方法はダメか。いやちょっと落ち込むのやめろよ。それで、ブラックペイでテレビを出品したらいいの？ここに売り出すことで質屋で売るよりも高値で売りさばけるのだ。金の匂いで元気になったやで。通常よりも高く売れるのはいいね。泥棒に関する服用って何？お、最初の服用は皿を割る仕事ですか。まあ最初の依頼としては悪くないんじゃないか。いや待って、皿を割る仕事を引き受けるとか私よろずやなの？どんな悪事にでも手を染めなきゃいけないの？アテネさん、もう、手遅れですよ。そんなー。それで、ここの家の皿を割ればいいのか？でも皿を割れって依頼、これただただこの家の人に嫌がらせがしたいだけですよね。本当にそうだよ。依頼までして皿を割ってくれとかどれだけしょうもない人間なんだよ。金をもらってるのにひどい言い草やで。何の戸惑いもなく窓を割った。アテネさん、住人がいたら一発アウトだからね。まあまあバレても逃げたらいいだけよ。とりあえず皿を割る前に盗めるものだけ盗んでおこう。ああ、アテネ急いで車移動させて急いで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 。何々急にどうしたのよ。本当に急いで他の方の迷惑をしっかりと考えた駐車をしてくださいよ。ああ、そういうことか。いやそれにしても、こんな泥棒ゲームを進めてきた本人が通行の妨げを気にしてるのうざくね。ちょっと偽善者が出ちゃってるやで。そんな、私はただ人の迷惑を考えてただけなのに。ひぐ、ひぐひぐ。でもこれ、ずっと放置したままにしてたら警察を呼ばれちゃってたんだろうな。まあ、ありがとう。え、なになに今なんて言ったの？もう一回言ってくれる？死ね。そういうところやで。さあ、再び盗みを再開よ。洗濯機の上にコンロ？珍しい作りをした洗濯機を使ってますね。確かに洗濯機に見えたけど多分違う。あ、これ？すごいぜアテネさん、皿を目視してから壊すまで一瞬だったぜ。完全に本能のままに動いてたやで。まあ目的も達成できたし、適当に持ち帰れるものを盗んで帰ろうか。ふむ、簡単な依頼でしたな。それで、泥棒ショップでピックを買えばいいの？今までは窓を破壊して侵入してたけど、住人のいる家ではそんな物騒なやり方は通用しないのだ。そんなこと言っても、私ピックの使い方とか知らないし、あ、練習させてくれるの？ピックも使い放題使えるわけじゃないからね。まずは寝る前の習慣としてピックを使っていこう。うんうん、今日開ける練習をしないとぐっすり眠れないからね。いやそんなわけないからな。今日もいただきましたノリツッコミ。これを聞かないと一日が始まった気がしないんだよな。うまく回転させながら。どう？最初にしてはうまいんじゃない？いいよいいよすごいいいよ。もう少しだよ。ほらほらもっと右に回し。ああ、もっと右とかもっと左とか抽象的すぎるんだよ。わかります、説明が悪いですよねこれ。全工程ボットやで。慣れるまでもうちょっと練習した方が良さそうね。練習だったらピックに制限ないからね。あとちょっと、ああ。朝の7時に行けってどういうことなんだろ？マジ朝の7時に起こすのやめてくれませんか？アベルさんは10時まで寝るって義務があるのに。こういうやつって大体深夜遅くまで起きてるんだよな。それで、フェンス越しに家を覗けばいいの？家を覗くだなんてエッチだ。もしかしたらちょうど着替えてるかもやで。いや男かよ冷めたわ。覗く家ぐらい考えろやで。黙れよお前ら。なるほど、あの人が家にいる間は盗みに行けないのね。こういう小さい家だとこっそり侵入してもバレる確率が高いからね。とりあえず駐車場で時間を潰そう。駐車場で寝ることで時間をスキップできるんだ。いやこんな朝早くから行く必要あったか？本当にそうだよ、寝る時間削られるのが一番嫌なのよ。でも、二度寝って最高じゃないですか？二度寝すると確定で1時間は経過してるのよね。わかる、あと5分とか不可能だと思う。それじゃ、ここの駐車場で寝よっか。どれくらい寝たらあの人いなくなるんだろ？多分ニートでもない限り仕事に行くと思うので、おおよその計算として6時間ぐらい寝ませんか？それは君がぐっすり寝たいだけだよね。まあ、10時ぐらいになったらいなくなってるでしょ。
学校や会社について思うんだが、登校や出勤を昼の12時にしたらみんな行きたいと思うようになるんじゃないか。めめ、お前たまにはいいこと言うじゃねえか。へへへ、その代わり夕方に帰れる予定だったのが20時下校になるだけだけど。どうしてそんな夢のないことを言うんですか。どうして。お、家の住人がいなくなってるね。これは頑張って練習したピックの成果が見せられるかな。ちなみに当てね、ピックの所持数は一つだけだからね。大丈夫大丈夫、一発で成功させたらいいだけでしょ。かなりの自信があるみたいやで。あの後頑張って練習してたからね。練習した時間だけ自信につながるということなのだ。違うもん。練習の時はもっと上手くいってたんだもん。いやまあ人間誰しも失敗はつきものやで。わかるわかる、ただ容量の悪い人間だったってだけだよ。おいアベル、一発殴っていいか。ええ。ちょっと怖いから予備で3つ買っておいた。お。やだー。牛、これで窓を破壊することなく侵入できましたね。目的の品はこの奥かな？重要な箱？なんだか高値で売れそうね。住人が帰ってくる前に急がなきゃ。一応住人と鉢合わせた時の言い訳考えとかない？自分の家と間違えましたってのはどうやで？さすがに一軒家で間違えることはないだろ。実はあなたの命、狙われてますよ。って言って他のことに注意を向けるっていうのは？泥棒と鉢合わせた時が一番命の危険を感じるわ。やっぱり無難に脅すのがベストじゃない？ひえ。恐ろしい女やで。ブラックペイで怪しい箱を売ったらミッション完了ね。お、今までで一番高値で売れるよ。それで当てね、今日一日泥棒の体験をしてみてどうだった？結構職が手に馴染むって感じたんじゃない？は？まあ、まだ簡単な潜入しかしてないけど、なかなかに楽しい体験だったよ。え、本当に、嘘偽りなく？何をそんなに疑ってるんだよ。いやーよかった、これで本当にアテネの盗んだものだけで暮らせるなって。計画通りやで。私が捕まりそうになったら絶対にお前たちに罪をかぶせるからな。ええー。